どうも、プテラ高橋です。デッドバイデイライト、今日ね、今朝の8時なんだけど、まあ、やっていきたいと思います。寝起きですね。起きたばっかりで、今回ねリーダーっていうのをつけてきたんだよね。だから積極的にサバイバーに触っていく、サバイバーの隣をかすめていく。お、こんにちは。これリーダー初でしょ。だるー、破滅だ。これリーダー今ね爆走中多分。あれそうだよね、リーダーってそんな感じ。あーい、おはよう。やべ、今ので目覚めていく。来てる来てる、怖い。でもあっち行ってるよね多分。あ、ノコギリおじさんね。いや、これは朝から景気がいいですね。ブイーンって、おおラッキー。ブイーンの音でね、みんなの目を覚ましてくれるからね。これでかい。そして大活躍、破壊ね。おら、よし。いやー、これはもう激おこだろうな。あれ、ヒルビリーかな、カニバルかな。多分ヒルビリー。ブーイーンっていうのはね、あれヒルビリーだと思う。せっかくだし、コソ泥しに行こうかな。あ、ちょっと、下手すぎる。まあまあまあ、寝起きだからね。朝8時こんなもんでしょ。朝8時にスキルチェック成功させる人いないから。これしょうがない。コソ泥の本能を使いたいな。そういえばね、基本的にさ、鶏肉って、あ、カニバルか、カニバルか。基本的に鶏肉ってさ、もも肉の方が僕は美味しいと思うんですよ。でも何を思ったか、あの胸肉のね、胸肉でちょっと料理をしてみようと思って、あのデリッシュキッチンっていうスマートフォンアプリで、あの鶏の胸肉を使った献立みたいなのを見てたのね。そしたらなんか蒸し鶏のネギ油ソースかけみたいなのがあって、結構中華屋さんとか行ったらそれ僕頼むから、あ、いいなと思って自分で作ってみたの。レンジでチンするだけでできるみたいな書いてあったから、あ、それいいじゃんと思って。僕あのレンジでチンしてる間に、え、ここで治療すんの？弱くない？それレンジでチンしてる間に編集するとかさ、結構効率中だから好きで、そうやったらマジでうまかった。もしデリッシュキッチンのね、あのネギ塩レモンなんとかみたいなの見つけたら、あのぜひ見てみてください。食べてみてください。いや、本当に美味しかったんだよ。あ、おすすめ。胸肉ってヘルシーなんじゃない？だからダイエット女子もね、あれにはもう頭が上がらないと思う。あれ？ん？誰が死んだ？2人目に釣られた人が死んだ ?2 回目？あの人。2回目か。今待ってろ、助けに行くからな。待っとけよ。僕はリーダーである。この、待て。大胆だな。で、やっぱ早くない？早くない？大丈夫？頑張れ。ナイス！ナイス！こっち逃げてきた。オッケーオッケー、いいよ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 。いや、よかった。この人3回目だよね。次だからもう無理すんなよ。俺と一緒に行こう。女の子の体をまさぐらせてくれてありがとう。一緒に行こう。ここ回そう。よしよし、任して。大丈夫だよ、僕が守ってあげるからね。こっち行こう、こっち行こう。おい、二手に分かれたのか。よしよしよし、ここ回そう。あの子も2回目か。まずい。こっちに来ているような気がする。逃げるぞ逃げるぞ、来てるぞ。僕はヘイトを稼ぎたい。ダメそう。来てるか？よし、来た。よし、こっちへ来い。
板がない、え、全然板がない、あったよ、いしょ、あ、しょうがない、オッケー、板くれ、板あるか、あ、板ある、おー、危ねー、よいしょ、オッケーオッケーオッケー、板使わせてる系ね、板使わせる系ね、いいだろう、よし、ここにもある、いや、そう簡単には使わないぞ、お前がその気なら使わないぞ、お前がその気ならな、ふっ、オッケー、嫌だろう、さぞ嫌かろう、おっと諦めおったか、よし、ちょっと小屋の板使ってしまったのはね悲しいが、さあ今回のアイテム大事、鍵だ、よしよし、これでトンズラできる、いつでも、やっぱコソドロの本能だと最強だわ、いやでもね、やっぱ彼らを、僕はこの仲間たちのリーダーとしてね、彼らを置いてはいけない、彼らを置いて一人で脱出、そんなのは人間のすることは違え、うん、違う、人間のすることは違う、人間のすることじゃねえよな、ああ、バベチリだるいな、はい、ロッカー入っとこう、あ、ダメだ、オッケーオッケー、まあまあでもね、言うてよ、言うてまだ二人いれば、もうハッチは出てるからね、落ち着け、大丈夫だよ、あそこに一個発電機あるな、待ってるね、どう、あの子は正直今見つかりたくないんだよな、これね、もしかしたら僕がハッチを見つけて逃げて、そのでそれでハッチが解放されたらこの子逃がしてあげるっていうのが一番いいかもしれない、ハッチ見つけよう、隠密はしない、ここはね時間が勝負だと思う、ハッチを見つけて僕が出る、でそこでハッチが開くからあの子も出る、これでいいじゃん、もしくは鍵開けて一緒に出る、どうだ、見つけられるよな、この仲間たちのリーダーだもん、もうちょっと相手の時間を稼いで、頼む頼む、どこだ、ハッチが発生しやすい場所とかってあんのかな、あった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 、あったぞ、ってことは次は あの子、あの小屋のこっちね、オッケーオッケー、あ、ここね、ここの近く、ネア、ネアを見つけに行きたい、どうやってやんだっけ、これでカモンか、オッケーオッケーオッケー、いや一緒に逃げよう、英雄となる、いないかな、ネア、いないね、心音はするけど、あの人
ハッチ見つけてるかな。いや、もうちょっと探そう。おっと、バレてないの今の。今のバレてないの。あ、いるじゃん。おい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 、ここここ、来て、来たかな、来たかな。お、来てる、やった、でかい、ナイス、逃走。よし、この人だよね。はははとか。センキュー。どうも、ピテル高橋です。ここどこよ？大門堂山。マジか。あんまやったことないところですね。まあ、もう一戦行こう。うん。もう一戦ね。まあ、さっき、まあ1動画あたり、2ゲームぐらいでちょうどいいんじゃないかな。というわけで、今回もね、コソ泥でゲットしたアイテムを中心に立ち回っていく。なんだ？カニバルかヒルビリーか。わかんない。どっちか。ライトね。これ戦えるよ。ヒルビリっぽい？あ？どこにいる？じゃないよな。あ、いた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 。ビリー。ビリーかー。ビリーでも難しいからね。オッケーオッケー。ここでちょっと。あ、いや、ただ、あ、あれか。チェイス中か。それは任せた。発電しよう。よいしょ。ん？こっち来てね。うわ、びっくりした！危ねえ！こんなとこで死んで止まるか。やべ、マップわかんねえ。いたあった。あ、普通に殴ってきた。マップわかんねえ！マップわかんねえよ。なんか、ピロリローンって言った。なに？オッケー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 。いや、まだ参る、まだ参る。来てないよね。あ、来てない。なんか止まった。危ねえ。焦らせやがって。やばい。キラーとデスクトップに追われてる。通知に追われてる。よし。怖っ怖っ。ちょっと僕自己治療できないんだから。怖い怖い。隠密で、隠密行くぞ。いや、あの宝箱漁りに行って救急箱を引くってのもありだな。まあ僕、デッドバイデイライト界の遊戯って呼ばれてるから、引きたいアイテムを引けるんだよね。ただあっちか、こうやっていくのか。いや、引きたい時に引きたいカードを引ける遊戯のように、引きたい時に引きたい救急箱を引ける。これが実況者よ。まあ見てて。絶対出るから。しかもベリーレア。ベリーレアの救急箱出るから。間違いない。確定している。おっと！一番レベルの低い工具箱。なんで一番違うの出てきたのこれ。一番違うわ。怖っ！なんかずっと信用してんの。やめて！怖い怖い怖い。早くどっか行って。ごめんなみんな、ちょっと出れなくなっちゃった。怖くて。これなんでこんな治療してんの。え、バレてないよね。何してんのこれ。上でチェイス中。オッケー、ちょっとずつ。ダメだ。ちょっと、これなんでこんな使用してんのずっと。もう出てみるか。いっそ。いっそ出たろ。よし。いや、出るのが正解だったか。あともう一個宝箱があればな。ナイス。あそこに人がいるってことか。ちょっと、治療を求む。治療を求む。治療ください。ない。誰か、誰かいませんか。
雪山で遭難しています。助けてください。寒いです。なんか血も出てます。おっと、そこで死んだか。いや、これ男なら助けに行くんだけど、まずバベチリが怖いからちょっと近寄っとくわ。オッケーオッケーオッケー、バベチリ怖いからね。おお、もがききったよ。マジか、それ予想外ですわ。無理ー。オッケー、なんでそうなるかな。なんでそうなるかな。ぐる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 、いてー。いや、いける、これいけるよ。頼む、前取ってくれ。なっなあ。小賢しい、こいつ分かってる。いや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 、まあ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 、早くない、早くない、待って、早くない。大丈夫、来てない。来てるよな。あれあれってないや、意外と、あ、意外と今バレてないの、今のバレないんだ。一緒じゃないよな。おお、なんかうまいこと言ったぞ。今のバレないんだ。 100% バレたと思ったな。ヘイヘイヘイ、センキュー。いや、マジ大好き。俺の息子はマグナム級さん、めちゃくちゃいいわ。なんかマグナム級っぽいもん、なんか見た目的にも、うん、いいなー、すごいなー。僕もどうやったらマグナムになれますか。いや、下ネタじゃないですよ、いい意味でね、いい意味で。来てるね、来なよ。アドレナリン発動。おお、やばい、あった、ほい、オッケー。なんでいつも割れてんだろう、やだな。あ、いた、あった、オッケー。ん、来てない。ラッキーショットすぎないか。よし、あと出るだけだ、ゲートから。どこだゲート。あ、あったあったあった。いや、ナイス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 。オッケー。じゃあね、今回はこれで終わろうかな。あ、ハッチもある。イエーイ、完璧。というわけでね、今回はこれで終わりたいと思います。やっぱ危ねー、よかった。はい、じゃあまたねー、バイバイ。最後までご視聴ありがとうございました。よかったらチャンネル登録と高評価もぜひお願いします。このチャンネルでは主に人狼ゲームのプレイ動画を公開してます。サブチャンネルではストーリー性のあるゲームを毎日投稿しているので、そちらもぜひ見てくれると嬉しいです。